はいどうも、長坂レモンです。本日紹介する結果はこちら、ババーン、白タントークンですね、になります。はい、この大天使エルズベスを使いたいなと思って、はい、まあこのカード、まあ4マナ初期抽選4のレジェンダリープレインズウォーカーで、まあプラス1でハンコを持つ11のクリーチャートークンを生成するっていうのと、マイナス2でクリーチャー1体対象として、それにプラス1カウンター2個置いて、まあ天使になって飛行を得ますよっていう効果と、マイナス6で墓地のね、マナ総量3以下の土地内パーマネントを全部戦場に出しますよっていう効果があるんですけど、はい。まあ、これをね、なんとかしてデッキに組みたかったんですよ。デッキ組みたかったんですよね。で、まあ毎回いろんなデッキ考えるんですよね。まあ、ペスね、このトークン出し、まあトークン出すってなるとやっぱりこういうね、まあ、アンセム、まあ全体強化みたいなやつもありだよねとか、いろいろ考えるんです。で、考えた結果、何が起こるかっていうと、いやーでもこれ、放浪の方が強いんだよなってなるんですよね。はい。放浪の方が強いんですよ。はい。まあなんでかっていうとね、そりゃあね、プラスでトークン出すだけ、ハンコントークン出すだけだったら、放浪でね、相手のカード除去しながら、22の警戒トークン出した方が強いじゃないですか。もうね、なかなかきついと。で、そこで思ったことがあるんです。じゃあ、放浪を4積んでしまえば、じゃあ追加で入れるのはもうペスしかないということで、もうこれは 4-4 で積んできました。はい。で、まあね、今回、この 4-4 で積むにあたっても、まあ、こいつらがトークンをしっかり出してくれるっていうことで、まあ、婚礼発表だったりとかのトークン生成、プラスプラス1か、まあ、全体修正と、を、まあ、計6枚ですね。まあ、戦闘対戦は、まあ、なぜか知らないですけど、神話レアのアンセム、まあ、全体強化で、まあ、6マナ起動で相手のね、土地以外のパーマネントを追放できるっていう、まあ、効果あるんですけど、と使って、まあ、横並びして、プラス強化すればいいんじゃないかなってことで。で、まあ、ホローとエルズベス、まあ、ホローの方が強いんですけど、ちゃんとエルズベスにもね、ちゃんと明確なメリットがあって、それが、プラスで、ハンコンのトークンを作れるんです。はい。これ何が強いかっていうと、対赤単戦ですね。はい。まあ、対赤単戦。まあ、相手のカード除去しなきゃいけないので、まあ、ホローとか使うんですけど、ただ、ホローって一旦除去として使ったら、その後ね、まあ、22のトークン出すか、相手に軽く打たれて落ちる。っていうことが結構多いと思うんです。はい。ただ、エルズベスがね、プラスで生成するのって、プラスで生成する分で赤単のね、火力回避けやすかったりとか、そもそも出てくるのが11のハンコンなんですよ。で、このハンコンもね、この婚礼発表とかで強化してあげれば、ライフゲインとかに使うことができるっていうのを含めて、まあ非常に強力っていうのが、このデッキのいいとこなのかなと思います。はい。まあそれ以外は結構普通ですね。まあ除去用の軍備放棄とコツ化、まあ初動のドロソと、まあ土地回収。で、あとはね、このデッキトークンをいっぱい並べるデッキ、かつ、ペスト放浪は、まあ別に盤面にいればプラスとかマイナスとかでね、トークン生成することができるということで、太陽効果を突っ込んで、まあ、あとは永遠の放浪者、こいつも一応トークンが出ますからね、みたいな感じで、組んでます。はい。まあ、戦い方としていろんな感じがことができるんですけど、まあ、どんな感じで動くのかっていうのは試合の方を見ていってほしいかなと思います。はい、というわけで、本日この時期使ってランクマッチやっていきました。勝率は5004勝の8割ですね。はい、負け試合は、先手の赤単が全てを持っていた時だけですね。はい、あとこっちが除去引けませんでした。はい、対戦の方へ、どうぞー。はい、対戦よろしくお願いします。まあ、初動軍備放棄とかでも良さそうな気がしますね。キープしましょうか。うん。初動、まあ、軍備、ミレックスまで引けたんで、これは結構いい感じになりそうですね。行きたいでした。まあ、軍備放棄でしばいて、どっちから行こうかなと思ったんですけど、うん。これは、相手の動き一旦放浪で止めて、ペスでトークン出して放浪でプラス、みたいな、形になりそうな動きですね。うん。まあ、放浪を出すタイミングで相手が、4ターン目のタイミングか。4ターン目のタイミングで、まあ、相手がね、こっちに放浪があること多分バレると思うんで。で、この動きなのであれば、こっちエルズベスでいいです。はい。永久にプラスしてあげます。これがいっちゃ刺さるんで、マジで。うん。まあ、放浪にない強みですね。放浪ってやっぱりトークン出したりとかするとマイナスで、まあ、相手の火力で落ちやすいんですけど、ペスに関してはそんなん一切ないですからね。こっから先は私は永久にプラスを押し続けるんで。うん。で、まあ、下手に放置すると、こいつはハンコンのトークン出すんですよ。で、対赤単って、まあ赤単側ですね。ハンコンマジで重いんですよね。うん。火遊び。
で、まあタルキールの進行とかがねひっくり返るならそれはそれで問題はないんで、こっち視点はまあ太陽効果で落としてあげてもいいし、放浪を使ってあげてもいいしなので、うん、クマのまあここ放浪を出さなくてよかったですね。うん、まあここは永久にプラスしてあげましょう。まあどうせあれ名前がライストか、ライストあたりは飛んできてると思うの、飛んでくると思うんで、うん、まあタルキールの進行をひっくり返すでしょう。まあぶっちゃけ太陽効果とか今使ってもいいんですけど、まあタルキールの進行をフォローで取ってあげて、まあそっからでいいと思うんで、うん、もうちょっとパスしますか。まあエルズベスのパンプアップっていうのはまだしなくていいと思うんで、場合によっては返しのターンでね太陽効果打ってみたいな動きもしたいかなとは思いますけど、うん、てか無効視点って多分エリザベスしか殴れないんですよね。うん、こいつ落とさないと多分ゲームができなくなっちゃうので、ペスしか殴れなくて、まあそこに多分放浪がぶっ刺さってくれる形になってくれるんで、即走は1体だけでブロックでいいかな。トランプルとかは多分そんなないんで、うん、まあプラス1カウンター乗ったハンコンクリーチャーとかで殴ってあげれば多分大丈夫なので、おい、まあ無効視点こうしかないですよね。無効視点本当にこれしかないんで、まあとりあえず一旦片方ブロックしましょう。ライストが飛んできても一切文句ない、問題ないと思ってます。うん、ライストが飛んできても問題ないんで、とりあえずそこのね果敢な雷光、まあタルキールの裏面をしっかりと落としてあげる形で問題ないと思います。この対面はエリザベスめっちゃくちゃ強いんで、うん、まあ後々こね永遠の放浪者とか使ってあげて、まあ相手のカードくるくるしてあげるだけでもこっち結構簡単に勝てると思うんで、うん、お、ライスで取ってくる。あ、まあまあまあハンコントークンはさすがにまずいですもんね、相手目線。うん、まあもう一枚あるんであんま関係なかったですね。あ、永遠の放浪者でもいっか。うん、永遠の放浪者にしときましょう。このタイミングは結構何でも OK なタイミングなんで、おい、まあ殴んなくていいと思います。こっから先ちょっとゆっくりすれば私が勝つんで、うん、相手目線取らなきゃいけないカード多すぎなんで、こっちハルキルの進行、うん、まあ放浪が死んで、まあその後ペースを置いてになってくれるんでそんなに悪くないかなと思いましたけど、あ、渋さんいる、渋の壊滅者がいるならまあそれはそれで問題はないんですけど、 X3 までしたい形ですかね。うん、まあこれは両方ともブロックしてあげれば OK なんで、うん、両方ともブロックしてあげて、太陽効果はまだ打たなくていいかなとは思いますけどね。うん、いやでもこのタイミング以外あんま打てないんだよな。トークン、放浪は残したいん、いや、まあ、そうか。ペスがそもそもマイナスでカウンター乗っけれるから関係ないのか。うん。なら、トークン出して、プラス乗っけて、相手の火力で落ちなければ OK ですね。うん。相手の火力で落ちなければ OK なんで、これでいきましょう。はい。これ突破できるのって手札1枚からだと、5点火力のあれ?名前がナヒリのなんたらかんたらしかないはずなんで、うん、でダブストのこともあるんでね、向こうから取ろうと思うとまあ殴ってプラス火力でみたいな落とし方が本当にしづらいはずなんで、これはもうこれでいいかなと思います。で例えばね、渋の壊滅者とかが出てくるのであればまあそれはそれで問題はないですし、うん、まあペスが1匹落ちるのはちょっと面倒くさいかなって感じはしますけど、タルキールの進行3枚目ですけど、あーこれタルキール落ちちゃいますね。うん、まあ言うてタルキール落ちますけどそんなに問題はないかな。まあここにこのタルキールをここに当てる前提の話はしましたけど、うん、これはそんな問題ないですね。あ、フォローもう1枚引いたわ。ほな10点、これはダブストトークン、トークン
戦闘態勢とかまではいらんか。フォロー構えた方が強いですね。うん。まあ、これ、こいつは殴りましょう。これ次のターンに勝つ可能性がすごい高いんで。うん。エンド。ラブストで10点。これで12点フォローでプラス1で、まあ、14点まで出るんで。で、まあ、渋野壊滅者に関しては一切問題がないと思ってるんで。まあ、勝ったかなーって印象はありますかね。うん。ほい。もうこれじゃどうしようもないんでね。はい。対戦に出て踊ると。グッドゲーム、対戦ありがとうございました。はい、対戦よろしくお願いします。まあ、後手ではありますけど、除去あって、まあ、それ以外の動きもしっかりあってなんで、キープでいいかなと思います。赤黒。グリキシスですかね。まあまあまあ、いいでしょう。今の環境のラクドス、まあ、リアニメイトが多いのかなとは思うんですけど、うん。まあ、リアニ前提で動いてあげていいのかなとは思います。ベリアナ。ベリアナはあんまり、なので、いやでもこれ、婚礼発表早めに起きたいですよね。うん。エンチャント割れないんで相手。婚礼発表起きます。まあ、ベリアナにプラスされても土地捨てれるんで、今はそんなに問題ないかなって印象ありますね。土建屋一家。まあ、いくつかめんどくさそうな動きあるんですけど、多分オブニキチリスあたりが飛んでくるんで、うん。これは、ミレックス置いてエンドじゃないかな。うん。ミレックス置いてエンドが多分強いですね。まあ、ペス置いてプラスしに行くのもそんなに悪くはないんですが。ソリン。まあ、ここでベリアナ落としてくることは多分ないんで、これは、太陽効果かな。多分一番いらないのはこっち。で、トークン出して、こっちか。うわ、さすがに打ちますか。本当は、相手のね、いくつかのカードに対して取っておきたかったですが、まあ、このプリンズウォーカー2種類は取っておく方が多分楽なんで、取っておきましょう。うん。まあ、相手がベリアナ1枚捨てましたしね。はい。これで向こうの動き相当きつくなったと思うので、アツシは、どうしよっかな。土地が積もれるならぶっちゃけ何の問題もないんですけど、まあ、ペス置いて、いや、除去多分ないんだよな。5点。ペスマイナスで、トークン1匹飛ばしますか。うん。トークン1匹飛ばして、エンドでいいかなと思います。トップ除去だった時にちょっとめんどくさいことが起こるんですけど、まあ、そうじゃなかったら大丈夫なんで。うん。まあ、アツシはブロックしてあげましょう。土建屋一家、アツシまでいるんで、これアトラクサとかが飛んでくる可能性あるんですよ。うん。なんでまあ、注意しなきゃいけないのはアトラクサだと思った方がいいです。そこ以外は、今はそんなかな。そうですね。今はそんなに、がっつり注意ってやつはいらないかなと思います。税決の追加。うん。お、土地引けましたね。土地引けたなら、まあ、永遠のフォロー者出しましょう。そこの土建屋一家のやつを残してあげれば OK なんで。ほい。で、プラスでトークンも作ります。うん。こっから先はトークン戦略ができるんじゃないかなとは思いますけどね。対策って。多分リアニメイトだと思ってるんでね。どっかでチャンドラとかも飛んでくる可能性があるんで、そっちの方の注意は多分必要なんですけど、これは、まあ、ライフゲインでいっか。うん。宝物を出して、1、2、3、4、5、6。7マナのあれですか？あ、エターリ。ちょっとめんどくさいですね、ここは。エディクト。ここのエディクトは、まあ、ペスか。うん。あ。いいとこ引きましたね。まあ、さすがにここは打つしかないか。うん。さすがに打つしかないですね。
本当は使いたくなかった、もうちょっと待ちたかったとこではあるんですけど、まあトランプルもあるんでね、しゃあないかなと思います。で、肉体ぐらいに関しては多分なんとかなるんで、おい、ゼロ、これは戦闘体制置いていいかな。うん、肋骨軌道で使いたいタイミングとかも結構あると思うので、これ肉体ぐらいが、ファーストストライクだけで落ちるんで、まあ除去があっても、まあ2枚ないと大丈夫かな。うん、税血切ってますね。ただ結構早めにゲーム畳みたいんで、これゲーム畳みに行く動き自体はすごい大事かなと思ってましょう。ほい、ワンドロー、エディクトで死んで、まあ打点自体はいい形になってるんで、8、8、5、13、相手からの速攻がなければ OK、飛ばして6、6、どっちから行こうかなっていう感じなんですけど、まあこれは肉体ぐらいを7点ペイで取って、青デッキから今10点飛んでくることがないはずなので、これでいきましょう。あ、勝ってる？あ、勝ってるわ。計算ミスですね。グッドゲーム、対戦ありがとうございました。はい、いかがだったでしょうか。まあ見ていただいたらわかる通りね、基本的には、まあエルスペースが強いっていうよりは、まあしっかりとね、このアンセム、まあ全体強化にプラスして、まあプラスでトークン生成するのっていうのが非常に強いんですよね。まあマイナス6使うことはほぼないと思うんですけど、マイナス2の、まあ飛行生成っていうのも、まあ場合によってはめちゃくちゃ強いですし、まあ、そもそもね、このデッキは、まあ、プレインゾーカー含む、プレインゾーカーからね、トークンいっぱい供給できるっていう、まあ、めちゃくちゃな強みがあるので、その辺含めても戦いやすいデッキなのかなとは思います。はい。まあ、ミレックス使うか、ホーローを使うかっていうのは、まあ、結構いろんな考え方はあると思うんですけど、個人的には、まあ、ミレックスで戦った方がいい対面と、ホーローを出した方がいい対面で分かれてると思ってて、まあ、例えば、相手がめちゃくちゃなコントロールなら、ミレックスの方が絶対強いんですよ。なんでかっていうと、まあ、毒がめちゃくちゃ重いんで、相手。はい、毒が重いのと、相手って永久に放浪とかをケアしなきゃいけないんですよ。まあそこをね、悠々とミレックスで通してあげれば、なんか知らんけどカウンターを永久に抱えたまま気絶します相手が。はい、まあそんな感じのやつがあったりとか、まあそこ以外のね、相手が結構殴ってくるよっていうのは放浪の方が絶対いいですし、まあエルズベスがね、出すタイミングっていうのも本当に簡単でが出しやすいタイミングが結構あって、婚礼発表を置くじゃないですか。で、放浪を構えるじゃないですか。で、相手殴ってきて放浪をまあ出しましたと。ってことは、その次のターンに、これ2乗ってるんですよね。1回目、2回目、ホーローを構えるターンで、3回目のエルズベスプラスするタイミングで、婚礼発表がひっくり返るっていうね、すごくいい動きとかもあったりするので、はい。まあ、非常に使いやすいデッキだと思いますし、まあ、地味にレアリティが高いのはあれなんですけど、はい。まあ、面白いデッキだと思いますので、よろしければ皆さん、ぜひ使ってみてはいかがでしょうか。というわけで、本日の紹介は以上となります。ご視聴ありがとうございました。まあ、次回もよろしくお願いします。それでは。